中学受験どっちがどっち。チェライ先生、今日のどっちは。日本一理科が難しい学校どっちがどっち。まあ日本一と言い切ると、異論も出てくるかもしれませんが、うんうん、まあ今日はもう言い切っちゃっていいかなと思える学校は2校あるんですね、うんはい、でそれはまあいわゆる関西の灘と紅葉になります、うんうん、そうですね、はい、で確かに関東の学校もね、うん、実験系の問題で、うんはい、ちょっと難しいかなっていう問題を出す学校あるんだけれども、うん、ちょっとレベルが違いますよね。そうですね、いろんな方向でレベルが違う、うん、というところがあるので、うんまあ、この2校を、うん日本で一番難しい学校2つというふうに言っていいと思うんですね、うん、そうですね。で、まあ、じゃあ実際どんなふうに難しいのかってことをですね、うん近年の入試問題とともに言っていこう、うん、傾向とともに言っていこうと思います、うん、そうですね、はい、で、まあ、この2校はですね、うん、この2021年から23年、うん、この3年間ですけども、はい大問が6問で、まあ、共通してるんですね、うん、その中身は、うん物価、政治、うん物理科学、生物、地学が2問、2問、1問、1問で両校とも、揃っています、うん、で、まあ、紅葉は、まあ、ずっと大体こんな感じなんですけども、うん、奈良は7問の時とかもあってですね、うん、結構ブレがあったんですけど、うん、この3年はですね、2211という割合になっているということなんですね、うんうんうんでまあ、その中身なんですけど、うんまあ、灘の特徴ですけども、うんまあ、これがさまざまな実験、うんまあ、知識がいる問題もあるんだけれども、うんまあ、でもほぼ実験、うん、で本当に型にとらわれない実験をしてきますね。で、まあ、その実験の中でもですね、うん、特に物理は、はいここ最近は作図をよくさせますね、うん、その作図が結構大変というか、うんすごい思考力もいるし、うんまあ、問題の読解力もいるという世界ですね、はいまあ、これが特色かなという気がします、うんうん、そうですね。であとまあその先ほどここ数年は、うん物価政治が2211と言いましたけど、はいちょっと前は灘は生物が3問出たという年もあったりして、うんねはいまあ、結構そのあんまり型に入ってないかなというところがありますね、うんうん、そうですね、はい、対してまあその紅葉ですけども、紅葉もビタッとも型にはまっていて、うんうん、この形を崩さないという感じで、うんうんまあ、特に難しいのが化学ですね、うんうん、そう紅葉 の化学反応の反応する物質が、うんうんまあ、例えば中和しただとかね、はい、気体が発生しただとか、うん、これで過不足があって表が書いてあってややこしくなってますよとか、うんうんまあ、グラフが書いてあることもあるけれども、うん、ということになっていて、うん、もうこのパターンからなかなか外れてこないですね。そうですね。そうでまあ、これはまあ、ね、昔科学のマニアックな先生がいて、うんうんうん、出してたということなんですけど、うんうん、そうですね、はい、なんか名物になってたという感じですよね。そうですね。なんか、で、なんで、これがずっと続いてるん で、うんうん、で10年ぐらい前まではですね、うん我々もそう思ってたし、うんうんまあ、いろいろ先生方と話しててもみんな言ってたのが、はい、実は日本一難しいのは紅葉じゃないかと、うんまあ、偏差値で言うと灘が上だけどうんうん、いう感じでしたけど、うん、でもやっぱりずっとあまりにも同じことなので、うん、灘はバリエーションが本当に豊富で、うんうんでやっぱりこの10年ぐらいはもうやっぱり灘かなという気がしています、うんうん、一番難しいのはね、はいまあ、そういう科学が難しいっていう紅葉なんですけど、うんはい、で難しいといっても実は大問の中の後半部分が難しいんですね、うんうん、前半は結構基礎的なこと、うんまあ、問題文をちょっと読解したら分かるよねっていうようなことを聞いてきているので、うん、前半をしっかり取りさえすれば、うん合格すること自体はそんなに大変ではないかもしれません、うん、それと紅葉は記述があるんですね、うん理由を説明しろっていうのが結構あって、はい、で様々なもう生物でも聞くし、うん、いろんなもので全部聞いてくるので、うん短い文章で答えることができるように練習は必要になると思います、うん、でただ理科って算数と違ってですね、うん、1問2点とかなんですね、うん、だから部分点もらえても1点うん、とかなのでしかもまあ短い文章なんで、うんまあ、部分点どうこう、まあ、というよりもまあちゃんと一応書く練習をしておいてくださいと、うん、いうことになるのかなという気がします ね、うん、でまあこんななかなかに難しい2項の対策なんですけども、うんはい、まあパッとカテゴライズするならば、うん、灘はまあ読解型、うんうん、紅葉は難しいパターン型と言えると思いますけど、うん、やはり共に、うんまあ、ベースは過去問になると思います、うん、過去問大好きな塾としてはねでまあ灘レベル その読解の問題っていうのは本当になかなかないんですね、うんうんうん、で関東も、ま、先ほど言ったかもしれませんけど、はい、読解系出るけれども、うん、やっぱりちょっと色が違う、そうですね、濃さがちょっと違うんですね、ちょっと適正試験よりっていうような読解とかね、まあ、そうですね、うん、カタゴライズするならばそうっていう感じですけど、うんうん、まあとはいえですね、うん
知らないことを聞かれたりするものを読み取る練習にはなるので、うんうんうん、でまあその関東の問題とかをやってもいいし、うん、またはまあ灘の予想問題とかね、うん、塾の講師が作るやつをやってもいいんだけど、はい、そういう練習をするには、まあ、ぜひあの指導者の人にですね、うん、これをやっておくと似た感じがするよねって問題をトントンとピックアップしてもらって、うんうん、まあ、たくさん量をこなして、そういう読解の力をつけていく、うんうん、これはまあ必須と言えるでしょうね。そうですね。で対してまあ公用なんですけども、うん、もう算数も実はそうだけども、うん、もう過去問に本当に忠実な学校なので、まあ、過去問をとにかくやりきる、うんうん、で高用レベルの物価の難しい問題出す学校って本当にこれまたないんですね、うん、そうなのでもう過去問を20年もうなんならもう心配なら30年ぐらいやればいいっていうことですね、うんうん、でなんか指導要領の範囲が変わってて出ないんじゃないかとか言う人いるんだけど、うん、そんなこと気にしなくていいですから、うん、もう考え方の思考回路を学ぶということなので、ね、そうですね、はい、やってもらったらいいというふうに思います、うん、で、まあ、加えて言うならですね、うん、この2校は2つともですね実は中高の範囲の知識があれば得なんですね、うんうん、だから、まあ、例えば、まあ、酸化銅に塩酸を加えたら、青くなったよみたいな、うんうん、で青くなったこと使わないんだけど、うん、青くなりましたって書いてるんで、うん、何じゃこりゃと、そうですね、思うと多分ちょっとパニクりますよね。そうですね、どういう扱いしたらいいかっていう感じありますよね。これ使って解くのって一瞬思うとちょっとうっとひるみますよね、うんうん、そう。あとまあ化学物質でもまあ要は水和物が出てますね、うん、まあ奈とかもまあそんな感じの出たりするわけですけど、うん、で水和物自体は習わないのでしょう、うん、でまあそれを知らなくても、まあ、読んでいけばわかるかもしれないけど、うん、そういったもんなんだそういうのもあるんだよってことを知ってるのと知らないのではそうですねちょっと違いますよね、うん、違いますね。だからまあ何にしても高用にしても、うん、まあ、中学の範囲のものがちょこっとはにじみ出てくるので、うん、そういった知識をこれ全部やるのは大変ですから、うん、指導者が、ここまでは知ってた方が得だよねっていうことを多分教えてくれると思うので、うん、まあ、それに従ってですね、うん、そういった知識も入れていくと、うん、解きやすくなるっていうのは言えると思いますね。そうですね。でさらに言うならば、うん、中高の範囲超えたことも出てますよね。そうですね。まあ、超えてるというか、うん、球の表面積ね。そうですね、はい、これ僕ちょっと解いててこれどうするのか思いましたけどなですね。そう、令和3年 の, そうあの大門5、そうね、令和3年の中ですよ ね, これね、うん、でこの誘導は、うん、これだけで本当に生きていいのかってレベルですよね。そうです ね, ね、うん、そうだからまあでもまあこのある種その雑な誘導があった場合は、うん、もうエイヤで乗っかって解くしかないところはありますね、うん、そうですね。さすがにこれは教えないですよね。そうですね、これ高校数学でもこれできないですからね。そうですよね、ほとんど、うん、そう、球の表面積が円柱になんだ、円柱と一緒にできるんだよみたいな。そうです ね, ね、でも厳しいですね、高校数学でちょっと、ちょっと、うん、ね、できなくもないかもしれないけど、ちょっと厳しいですよね。そうね、だからそれを小学生にどうすんねんみたいなところありますけど、うん、これはエイヤで、うん、ってことですよね。そうですね。そう、だから条件をその緻密に読み取らなきゃいけない問題もあるのに、うん、えいやってやった方がいい問題もあるんで、うん、そこら辺りもまあ難しい、うん、と言っていいでしょうね。そうですね、でまあこんな風に日本一難しいのが、うん、まあ、共に関西の2校を挙げていくとですね、うん、はい、関東の先生とか、うん、お子さんたちが、それは本当にそうなのと思われるかもしれないんですけども、うん、まあ、ぜひ生徒さんたちがですね、うん、一回解いてみてほしいんですね。そうそう、えっていうふうに違うなっていうのを感じられる部分あると思います。そうですね。でやっぱり関西は社会がないので、うん、まあ、三加工ですから、うん、まあ、算数ももうこってりしてます。うんうん、灘高用は算数2日間テストやりますし、ね、うんうん、だから理科もやっぱりもうコテコテなんですよね。うんうんうん、そうですね。まだ関東とかは、まあ、ちょっと日常生活に関係したようなこととか、まあ、そういう感じで難しくしてきたりとかしてて、まあ、そこまでは困らないことが多いんですけど、うん、やっぱり関西の場合は、うん、まあ、やっぱりちょっと困る問題で出てきますよね、なんか、うん、ちょっとどうすんのやろうかなみたいなね、うん、そうですね、いうのがあるけれども、うん、まあ、だからそのあたりがちょっと違うかなというところですよね、うん、そうですね、うん、あ、なんか今日、茶谷先生、見ないですね。もっと前に気に入ってたよね。だから今日は僕ね、これ一応ゾフなんですね、はい、ジーンズも持ってるんですけど、はい、今日はゾフということで、はい、これがジーンズ、これはゾフですね。そうですね、はい、自由学校にあったんでね、たまたま、はい、はい、買いました。はい、ということでですね、まあ、まとめますと、うん、この日本一難しい2校なんですが、うん、まあ、若干の傾向の違いがあって、はい、まあ、灘は読解型、高用はパターンゴリゴリ型、うん、と言っていいと思うんですけども、うん、基本は両方とも過去問を中心にやっていく、うんうん、で灘の方は、似たような、読解型の実験系の問題を、指導者等に選んでもらうとしてですね、うん、
いろんなパターンに慣れていく、うん、知らないようなパターンが出てきてもうろたえないように頑張っていく、うん、紅葉はとにかく過去問をご料理やり込んでいく、うんうん、これに尽きると思います ね。で加えてこの両校とも小学校の範囲を超えたような知識があれば有利になることがあるので、うん、このあたりも、まあ日頃からですね、なぜだろうとかね、うん、いろんな知識を吸収するような、うんうん、ニュースとか見たら知識を吸収すると、うん、身の回りのこととかで吸収するとともにですね、まあ、指導者に、がいたらですね、まあ、塾の先生でもいいですけど、そういったこともまあ出そうなものは聞いておくと、有利に働くかなと思います。はい、今日はここまでです。